サンド作ります。作ります。マーガリン練ります。マーガリンを練り暑いね。暑いし風がやばい。やばいね。飛ばされるかと思ったよね。からしを塗ります。断面だけね。オッケー。ベーコン焼きます。はい。風でどっか行っちゃう感じ？天気がいいんだか悪いんだか何なんだか分かんない。もういいや、うるさい。中途半端だ。卵焼きます。
トサンドできた。食べる風しごい。